はい、それではですね、ポルシェマカンエバポレーター交換なんですけど、今回ちょっと金額が物代だけで28万とかするということが判明したので、お客さんとちょっとお話をしながら、で軽装コーナーエバポレーターのユニットが見つかったので、今回ちょっと中古で対応させていただこうかなと思っています。で今からですね、ここの全部ですね、全部外していきたいと思います。今ちょっとシフトノブとかあたりは全部ちょっと外してはいるんですけど、今からちょっとここあたりから全部外しながら、ハンドルも外しながら、ナビも外しながら、もうここ全部外していきたいと思います。ご視聴よろしく。